こんばんは。日本語を勉強する韓国の方々に向けたリコの日本語ポッドキャストへようこそ。はい。今日は7月12日日曜日です。皆さんはどんな週末をお過ごしですか？私は今日記念すべき第1回目の日本語ポッドキャストを撮ってみます。今日は第1回目で私のことを初めて知ってくださる方もいると思いますので、最初に私の自己紹介を少し詳しくして、その次にこのチャンネルの紹介をして、最後に本日のテーマ、外国語、日本語を学ぶ理由、メリットについてお話しします。はい、では準備はいいですか？はい、では第1回目のリコの日本語ポッドキャストスタートです。